10月30日、小野緑地公園で第5回小野こまち祭りが開催されました。この催しは小野地区に古くから伝わる平安時代の歌人小野こまちにまつわる伝説を地域に残していこうと、小野こまち研究会の主催で毎年開催されています。今年は松蔭大学の学生5人が小町娘に扮して登場しました。会場では近隣の小中学生や地域住民などから応募があった500首を超える短歌の中から24首が優秀作品に選ばれ、小町娘から受賞者に賞状が贈られました。また地域に伝わる小野こまちにまつわる伝説を題材にしたかるた取りが行われ、来場者は楽しいひとときを過ごしていました。初めての参加だったんですけど、短歌とか読めて、すごく楽しかったです。松蔭大学の今回留学生です。中国からありがとうございます。私も中国からの留学生です。魔法です。今日は楽しいです。ありがとうございます。